フェザーを上達しません。
ハットウッドでもったいないな。白樺、この間ファミキャンで拾った白樺の葉を白樺の皮ですよね。これ作るのかな。黒瀬スパイスで焼肉にしたいと思います。横沢鉄板でいいかな。切りすぎた。初めての黒瀬スパイスです。ちょっと今タープの中に大きいガンが入ってきてすいません。あら、ゴミだ。そのキャンプにはちょっと憧れがあったんですけど、やっぱ虫がちょっと苦手なもんで、うまい。うん。
しかったです。黒瀬スパイスと横澤鉄板、間違いないです。